さて、ディアブロとダークソウルズが融合したような死にゲーハクスラが大型アップでするも大不評とのことで、一体何があったのか、今回はノーレストフォーザウィケットの紹介を行います。こちらソウルライクをディアブロのようなトップビューにし、さらにディアブロ系戦利品を採用した死にゲーです。両者の融合作としては現存では一つの決定版とも言います。今パスオブエグザイル2がソウルライクっぽさを導入しようと色々試みていますが、あちらはベースがディアブロライクです。対してこちらはソウルライクが基本で超大量の敵を倒しまくるゲーム性ではありません。近い作品は光栄テクモチーム忍者の作品です。ニオー FF オリジン、ウォーロンあたりが挙げられます。で、それらを上から見下ろし型にしたようなゲームです。アイテムには定番のレアリティやランダム性能がつき、同じ装備でも強さは異なります。そしてこのディアブロ系戦利品と死にゲーとの相性がこれまた良いのですよね。ソウルライクはアクション RPG でもあり、キャラクターを育成すると強いボスでもあっさりと倒せます。時間をかけてボスの動きを覚えじっくり倒すか、あるいは時間をかけキャラを育成しボスをさっと倒すか、プレイヤーは選べます。で、キャラ育成を選ぶ場合は同じマップを何度も周回し敵を倒しまくるわけですが、そこで生きてくるのがランダム性能の装備ドロップです。運よくポロリと強いものがドロップしたら、それだけボスを倒しやすくもなります。単調と思える同じ敵の繰り返しも装備ドロップによるメリハリが出ます。装備掘りとキャラ育成が見事噛み合うわけです。で、その楽しさが見事このゲーム、ノーレストフォーザウィケットで実現しています。で、特徴はいくつかあり、まずはこのビジュアル面です。ディアブロライクはダークなグロい世界で結構どれも見た目は似ています。ところがこの作品は絵画風のグロい世界になっています。既存のディアブロライクやソウルライクからは一線を画しています。今までにない異なる美しさがあります。これはこの制作会社の前作、オリという超人気メトロイドバニアで培われた美術です。それが今作にも活かされた形となります。次にマップ構造が挙げられます。これまたダークソウルズ寄りの作りになっており、あらゆる場所がつながります。こんなところにこの道がみたいになります。まず一つの大きなオープンワールド風のマップをもとに各ダンジョンの入り口がそこらに仕込まれています。そしてそのダンジョンには出口がいくつかあり、元の大きなマップのどこかにつながります。今回の大型アップデートでもさらに初めから色々な道ができていたことを確認しました。次にマップ周回が飽きさせない作りになっています。先ほどのレベル上げや装備集めのほか、素材を集め拠点を拡張する要素があります。そのために今までのマップやダンジョンを再びぐるぐる回るわけですが、毎回内容が異なります。敵の配置位置や宝箱の位置にいくつかパターンがあり、前回とは異なるようになっています。もう敵と同じく宝箱も何度も復活します。で、素材用の木や鉱石なども時間が経てば再び生えます。そしてこちらのゲーム進行具合に応じ強い敵が出るようにもなります。こちらが強くなっても初期マップを回る楽しさが生まれます。で、敵が強いとそれだけ性能が高い装備をドロップします。で、デイリーやウィークリークエスト的なものもあります。こいつを倒してこい系です。受けると初期マップとかにも強い敵が登場します。もうハクスラゲーの装備集めも兼ね、マップ周回がとても楽しめます。次にとことんアイテムを収集できる楽しさがあります。はじめの巨大な街では自分の家をいくつか持てます。で、家の中には好きな家具をスペースの許す限り配置できます。スタッシュも同様に置けます。それによりとことん何でも良いからアイテムを集め、自分の家に保存するというループが生まれます。で、家具に入れた素材はお店やクラフトで使ってくれます。とても便利です。で、装備は種類が相当あって、鍛冶屋で何段階も強化できます。強化にはそれなりに素材が必要なので、周回での素材集めの意欲にもつながります。一見初めは弱そうな武器や防具でも、自分の構成によってはぴったりのものになる可能性もあります。とにかく何でも集めて倉庫に放り込んでおくと良いです。特にダークソウルと同じく重量の概念があり、重たい装備になるほど身のこなしも遅くなります。なるべくギリギリの軽さで、なおかつ自分の構成に合った能力がついたものを見つける楽しさが生まれます。もちろん重量級にも敵を吹き飛ばすタックルが使えるみたいなメリットはあります。で、装備のレアリティ分けはとてもわかりやすく、コモン、マジック、エピック、レジェンダリーの4種です。
コモン武器もエンチャントで能力をつけられます。その場合レアリティが変化します。で、エピックは付与する能力の数値が高めになりますが、デメリットもつきます。それにより尖った構成を狙えます。例えば魔法使い構成の場合、武器の攻撃力は下がるが、魔法の威力がより高くなるエピックの杖とかです。で、レジェンダリーは特殊な能力がつきます。さらにこのゲームはコモンの白武器にも出番があります。白武器に限っては宝石をはめられるソケット穴が4つあります。他は1つです。これまた何か尖った構成を作れます。武器は複数持っていつでも切り替えできるため、回復に特化した魔法用の装備を作っておくみたいな遊び方が可能です。直接ドロップだけではなく、自分の装備をカスタマイズし、構成を作る楽しさも生まれます。そして今まではアクト1までは作られており、同時に一つのエンドゲーム実装も並行して行われていました。エンドゲームは初めは難しいダンジョン的な立ち位置でしたが、その後ローグライト風に変わりました。育成ではなく攻略を目指すゲームに変わっています。最下層には超強いボスが待ち受けており、倒すことができたら報酬を得られます。上級者向けコンテンツとなっています。以上からノーレスト・フォー・ザ・ウィケットはディアブロとダークソウルズが見事に融合し、独自の面白要素を加えた作品となっております。今までだけでも30時間以上遊べる内容になっていました。ただし、クオリティが高い反面、更新間隔はそこまで早くありません。今回大型アップデートは前回から何ヶ月かかかりました。その今回はアクト2相当の内容が組み込まれており、今後アクト4とかまであるのであれば、まだ何年も要することになるのでしょう。ただそれだけ待つ価値は十二分にあります。完成した暁には、ボリューム面から見ても名作と評価されること間違いなしです。で、その大型アップデートは4月30日に行われました。パッチノートを見るとあまりに量が多く、全てを見るのは難しいくらいですが、目玉はやはりアクト2のエリア拡充なのでしょう。新たな居住区的な場所も追加され、家が一つ追加で買えるともあります。そこを拠点に周りのマップ探索が行えそうです。そしてエンドゲームとして疫病システムというものが追加されました。アクト2のコンテンツすべてをクリアすると、今までのマップのどこかが完成します。浄化することでボスが登場し、倒して報酬を得られます。これまた既存マップが活用されているわけです。それにより新たに作られたであろうショートカットが生きてきそうです。他には新武器種、格闘用のガントレットと魔法用の杖が登場しています。より多彩な戦闘が可能になりました。で、もろもろ要素追加や調整がなされたため、ワイプが入りました。またプレイする場合は初めからとなります。これは早期アクセスなので仕方ないことです。また一からハクスラが楽しめます。私は以前のバージョンでかなりやり込んでいて、ソウルライクは体で覚えると、あとは簡単になるということから、初めからでも超サクサク進められました。もう今まで遊んだことがある方や、初めて遊んでみようと思う方にも、漏れなくおすすめの作品となっております。ところがですが、ストアページを見ると、なんだか炎上しています。評価がすごいことになっています。現段階で最近のレビューが 70% 近くにやや不評、1800件となっています。これは今まで買っていた人が大型アップデート内容を気に入らず、マイナスレビューに変えたという現象です。で、公式からの発表を見てみますと、どうやらバランス調整をミスってしまったとのことです。今回の大型アップデートはすごい内容量だったがために、テストがあまり行えず、皆さんの期待に応えることができませんでした。申し訳ありませんとあります。ともあれ現状は早期アクセスでもあり、皆さん落ち着いてくださいとも訴えています。皆さんの意見を見てこれらを修正しますと、アップデート直後なのにずらりと項目を挙げられています。もう23項目ほどみっちりとした修正内容です。さらに今後も議論中で調整するとあります。これだけのものをさっと修正できてしまうというのは開発体制がしっかりと整っているのでしょうね。で、今後はクオリティチェックの体制ももっと整えるともあります。で、今回私はこの調整前のものをプレイしましたが、そこまで以前のものから大きな変化は感じられませんでした。レビューをマイナスにするほどかと思えるくらいです。弓とかの戦闘面における一部の仕組みが変更され、それを気に食わない人が声を上げているのを見られますが、調整後はまたレビューが上向きになってくれると良いですね。で、評価から見てこのゲームはやばいんじゃないかと思われる方もいるかもしれませんが、私は超おすすめであることは変わりありません。で、今はちょうど
30% 割引の3234円というセール中なので、新たなディアブロとダークソウルズの融合作を楽しんでみたい方は、ぜひチェックしてみてください。というわけで一体どんなゲームシステムなのか、実際にプレイした様子をギュッとまとめたので、どうぞご覧ください。それでは始めていきましょう。ノーレストフォーザウィケット。キャラクターワイプされたので、また初めからとなりますが、遊んでいきましょうか。女キャラでいくか。これはハードコアモードですね。さらに細かくカスタマイズもできる。はじめは船からですね。現状は身なりがすごいな。A でダッシュ。これは、お宝かな？アイテム。お金か。さあ、敵がいますね。攻撃は X。おら！パンチで殴れますと。スタミナは、緑のゲージですかね。ダッシュ切りもできますね。今武器装備してないから、蹴りになる。背景壊しても、なんかアイテムがありますね。キノコのスープを入手しましたね。上で食べられる。で、目が覚めたら、襲われてます、船が。まずは武器を入手するんだ。ブラッドラストソード。所持品を開く。長押しか。これでこれを装備できます。片手武器。リアリティはコモンですね。これ時間止まりませんね、これ。回避。チャージ攻撃。長押しでチャージですね。盾はまだない。回避はこれか。おら。長押し。おらー。ため切れ強いね。はい。ジャスト回避みたいなのありませんでしたっけ、今んとこ。パリはあるけどね、このゲーム。おら。さあ、アイテム回収して、盾にしましたね。LB でシールド。これで防げます。次はこっちか。ジャンプ。ダッシュね。ダッシュで自動的にジャンプします。ゼルダ式ですね。結構このゲームはいろんな場所でジャンプ使いますね。次は Y で壁を伝っていける。壁伝いに進んで、パリは LT か。盾防ぎながらバッシュ行きますね。はい。成功した？わからんな。次は暗殺。バックスタブですね。これでしゃがめる。レフトジョイスティック押し込み。バレた。バックスタブ落とした。ツタを登る場合は、スタミナが減る。そういう仕組みでしたっけ？スタミナが足りる場所じゃないと、登れないんですね。さあ、ボス戦かな？勝負だ。この野郎。危ない。ディレイだ。結構このゲーム、ディレイ攻撃してきますね、敵が。さあ、どっかの海岸に閉ざしました。街まで行けたら、相手もたっぷり温存できるようになりますね。で、ここら辺はクエストでかなり何度も来る場所です。あとはそうだな、スコップとか、斧で、こういう場所ね、掘れたりしますね。カニは殴ってやれるようだな。カブトガニ、食材。食材は焚き火で調理できます。あとお宝かな？中には、食材か。これで料理が作れる。今んとこキノコのスープのみかな？二つ作成。まずはこっちあたり探りましょうか。裏道的な場所があったよね。こういう細い場所。右側なんかあるね。落ちちゃった。結構落ちるんだな、このゲーム。ジャンプいけるか？いきましたね。さあ、お宝。中には、釣り竿。あとは素材ですね。これで釣りができるか。釣りポイントでね。あとはお宝。お金か。お金もじゃんじゃん集めていきましょう。これショートカットでしょうね。今いけない。結構ここら辺もね、隠し要素的なものがたっぷりありますね、このゲーム。思わぬところからいけたりします。さらに素材。弓だ。弓使えるかな？道具は装備する必要がある。これ使えんのこれ。技使えそうだね。X で、なんか撃った。これは魔力使ってる？画面左上のオレンジ色ゲージ。Y は使えない。で、この先はセーブポイントかな？こっちから行けるか。ささやき声。ここは開けられそうだけど。
こんなところに道あったっけ？思い出せないな。お、こんなとこあった？追加された可能性あるね。新しく。にしても明かりが欲しいね。松明とか。なんかいる。ネズミかな？蹴ることで光った。なんかやばそうがいる。やべやべやべ。一応蹴ってみるが。全然効きませんね、やっぱり。逃げよう。まだここは早そうだね。こっちは、お宝ありますね。でも敵がいるな。しゃがんで、気づかれないように行くか。見つかった。逃げろ。やばい。一気に死にそう。振り絞って撃つ。決まった。頑張れば、やれそうだけど。殴れ。頑張れ、いけそう。やったー、倒した。集中力とルーン。集中力って何のことだ？オレンジ色ゲージの説明か。で、ズボン回収しましたね。今回のアップデートはなんかズボンがキーみたいな、そういう話を聞いたんだけど。カブト。重量クラス。これは重たい。どういう並走でいくか。これもダクト式ですね。重たいと回避の内容が変わりますと。軽い場合はクイックステップ。あと盾だね。結構いいもの持ってましたね、今のやつ。今んとこスロットが一つしかないから。弓か盾、どっちか選ぶしかないね。で、このズボンが何だってんだ？特に、今んとこ何もなさそうだけどね。ここは釣りポイントですね。釣りたいけど、Y。これだ。タイミングよく Y。今だ！生の恋。あとそうだ、このゲーム。泳ぐとスタミナ減るんだ。で、死にますね。スタミナ切れで。あんまり無茶ができないんだった。決まった。そう。レベルが上がりましたね。で、何鍛えましょうか。以前は近接で遊んだから、今回はね、魔法系で行ってみたいね。ちょっと知力。上げ下げって自由になったんでしたっけ？途中のアップデートで。で、初めは装備条件を満たしていないとね、装備自体できなかったけど、途中でダクト式になったんですよね。ある程度使えるみたい。武器が落ちていた。なんでこんなとこにコンボが。武器ごとにモーションとか変わりますね。技も。こういう場所に行きますね、このゲームは。こうか。さあ、これが正解。お宝は、スクラップボム。さあ、爆弾投げるか。くらい。うら。もう一丁。あれやった。ショルダータックル。LB から RB。両方同時押しか？こんな技あった？ショルダータックル。だ。次は吹き飛びましたね。一定時間吹き飛ぶんだ。ねじれた杖。これ魔法使い用だね。これ変えましょうか。両手武器か。盾は使えないかもしれない。パリはできるけどね。ファイヤーボール、チャンネル。チャンネルってなんだ？これはファイヤーボール。チャージ呪文。長押しすんの？ Y で、体力が減って、で、集中力、オレンジ色が回復しましたね。B で、ノバね。ファイヤーボール！決まった！強い！やった！当たれば強いな。さあ、初めてのマジック装備かな？エンチャント付き。無制限に昇降できる？スタミナ減らないのかな、これは。本来は行けないとこにもね、行けるとか。あるかもしれないけど、でもそんな場所はあまり覚えがないからな。さらに、指輪。エピックですね。攻撃ダメージが減るが、ルーンダメージが増す。魔力が増す。いやー。不気味なやつが。グロすぎる。エルデンリングに出てきそうな。ハギのものです。次ハギ。ほい。ジャンプ。回転攻撃。すご切る。魔法。くらえ。決まったけど。魔法強い。今だー。やったー。あっさりやりましたね。レジェンダリーかな？コープスブレード。腐敗発動中、ヒットポイントが減る。腐敗とは。今のボスの武器なんだね、これはね。サークラメント。ここにまず預けられますが、ここは少ししか預けられませんからね。
お、住居。これで買えますと。30銀。もちろんお金がない。マップに表示されましたね。これが一番安いはずですが。あとそうだ、素材をどんどん収められるんでしたね。まずこれだな。これで残り15分。これで完成します。あとは何か買える。家に置ける施設かな。現状お金が足りませんね。で、ここか。デイリークエストは。賞金組の討伐。UI がちょっと変わったかなこれ。左右に表示されてますね。とりあえず全部受けていいのかなこれは。さあ、本日はここまでですね。こちら気になる方はぜひ購入して遊んでみてください。それではまた次の動画でお会いしましょう。